もやい結びより強度のあるハンソンノットを作っていきます。まずはロープにこのように輪を作り、引き解けになる形で折り返してロープを抜いてきてください。結び目は軽く締めておきます。ここで輪の部分を操作することで大きさを自由に変えることができます。次にエンドは下の本線の上をかわして結び目の間に裏から手前に抜いてきます。少し余裕を持たせる形で締めてください。最後にエンドを一番根元の部分に上から本線と同じ流れになるように通してください。最後は締め込みです。エンドと本線の輪をそれぞれ引っ張って締め込んでいきます。これでハンソンノットの完成です。結び目が強く締まっても根元を押し下げると簡単にほどくことができます。ぜひ試してみてください。